素敵ありがとうございました。はい、こんにちは、のべが本店ののべです。今日はですね、グレイヘアについてお話ししようと思います。今日ご紹介するのはこののべが本店の常連さんの愛さんです。まずは2年前の愛さん見ていただきましょう。ドン。はい、こんなにロングヘアでした。それがですね、今回仕上がりがこんな感じになっております。ドン。はい、いかがでしょうか。完璧なグレーヘアに仕上がっております。この後今日のビフォーアフターを見ていただきます。技術的な解説ね、そこでさせていただくんですが、その後愛さんがどういう道のりをたどってグレーヘアにたどり着いたのかという様子を見ていただこうと思いますので、必ず最後までじっくりとご覧ください。では行ってみよう。
いい。素敵。ありがとうございました。はい、ということでご覧いただきましたがいかがだったでしょうか。愛さんめちゃくちゃ素敵になっちゃっておりますが、冒頭に申し上げました愛さんはですね、2年前はロングヘアでした。というのもヘアドネーション をすることを目標にロングにしてたわけね。で、見事ヘアドネーションをすることができてショートヘアに移行したんですが、そこから先どんな風に今日のグレーヘアまで行ったのかということをですね、時系列で見ていただきます。どうぞあなたも参考にしてみてください。ドン。はい、いかがだったでしょうか。こんな順序でですね、今のグレーヘアになりました。最初ロングヘアだったのがね、だんだんショートになり髪の色もだんだん明るくなっていきました。これがですね、グレーヘアやってみたいんだけどなかなか大変であるということを物語っていることを感じていただけたんじゃないでしょうか。何が大変かというと、もともとは髪を染めてるわけだよね、ほとんどの人が。その状態から染めないということに移行していくにはどうしても過去に染めた部分と付き合っていかなければいけないわけです。これがですね、何もせずに伸ばしていくとほとんどの場合ツートンカラーというかね、根元が白くて毛先が染まっている、2色にパックリ分かれちゃうんだよね。これをなんとか目立たせなくするためには染まっている部分を脱色していく必要があるわけ。その途中の様子が先ほど見ていただいたこちらでございます。とにかく染まっている部分の色を限りなく脱色してですね、なるべく白髪に近づけていく。とは言ってもね、真っ白になるわけじゃないので、どうしても色の差というのは気になる方もいらっしゃいます。そこで髪の毛をショートにすることで分け目をつけない。これが一番グレイヘアに移行するまでのストレスを感じずに済むんじゃないかなとのぶさん思ってるわけね。ちなみになんですが、今回のビフォアこちらね、この状態ね、実は毛先にほんの少しかつての染まってた部分が残っちゃってるんです。で、今回は思い切ってその部分もカットすることで完璧なグレーヘアに完成しましたよということです。この愛さんね、このグレーヘアにして行く先々でね、非常に評判がいいそうです。もちろんね、愛さん自身も根元から伸びてくる白髪のストレスとはさよならしてね、快適な日々を送ってくれてるわけなんですが、過去にね、グレーヘアのお話した時に、解説したんですが、髪が白い面積が多くなるとお洋服がね、非常に似合わせるのも難しくなる、という内容のお話をしたことがあります。これは帽子に例えると白い帽子をかぶっているということになるわけだよね。同じデザインでも黒や茶色の帽子よりも白い帽子の方がちょっとね、お洋服のコーディネートっていうのは神経を使うんじゃないかなと思います。グレーヘアもまさにそう、かぶったり脱いだりできない白い帽子を頭に乗せている、そういったことになるわけだよね。ただしこれがですね、大変だ大変だではなくて、愛さん自身はこれはすごく合うなとか、これは合わないなと、そういったグレーヘアにすることによってお洋服の色合いも楽しむ、そんな風にグレーヘアを着こなしてくれていて、そのこと自体を楽しんでくれているという、そんな愛さんでした。もうね、グレーヘアという言葉が世の中に浸透して数年経ちますが、憧れてはいるんだけどなかなか自分がチャレンジするというところまで思い切っていけないという方多いと思います。でもね、今回の愛さんの例を見ていただいて参考になったら嬉しいなと思います。ということで現場からは以上です。
では今日も最後までお付き合いありがとうございました。告知させていただきます。次回のライブ配信は9月の22日夜9時半からです。メンバーは私の番はもちろん、このチャンネルの編集&音楽担当の赤津とのぶさんの妻なっちゃん、そしてスペシャルゲスト2名を迎えて5人でワイワイ楽しんじゃおうと思いますので、ぜひ今のうちにあなたのスケジュールをチェックしておいてください。そしてこののぶや本店のぶというチャンネルにはサブチャンネルがございます。その名ものぶや音楽館です。こちらは過去のライブ配信の演奏シーンだけを切り取って、ほんのちょっとおしゃべりを添えて短い動画、毎週日曜日の夜9時にお届けしております。大人女子の皆さんの大好きな昭和の名曲を中心に私の方が心を込めて歌っておりますので、ぜひこちらも可愛がっていてください。 URL はコメント欄の方に載せておきます。てな感じで、なるほど納得と感じていただけたら、ぜひチャンネル登録&高評価ボタンよろしくお願いします。では次は明日の延谷音楽館で会いましょう。バイバイ。じゃんけんぽい。グーでした。では恒例の、私女に生まれてよかった、そして俺男に生まれてよかった、 OK ありがとう。